持続可能な世界というと持続不可能な世界ということで、今の社会というのが持続不可能であるということは、いろんな環境の危機だけじゃなくて経済の危機、金融の危機、それから、この本でラズル博士どういうことを言っているかというと、社会の危機というのは100以上ある。で大きく分けると3つの、領域に分けられると言っていて、で1つは生態系の領域で、1つは社会の領域で、もう1つは環境の、あ、え、ごめんなさい、生態系の領域、それから経済の領域、それから社会の領域というような形で、3つの領域で、持続不可能であるということを言ってるんですね。で、はい、その中で一番なんかこれについてみんなに伝えたいというところはどこになりますか？はい、伝えたいのは文明そのものの転換期であるということですね。つまり個別の個別の問題、具体的なイシュー、一つ一つのイシューということじゃなくて、社会そのものの方向性のそのものがこの数年で決まるっていうのが一つですね。例えばその中の一つのイシューとしてエネルギー問題って考えますよね。例えばエネルギーって言った時に、石油が枯渇するっていう説もありますけれども、石油がなくなって社会って考えてみると、もうほとんど例えばこういうプラスチック もそうですし、ほとんど今目にしているもののほとんどのものが石油製品がないと成り立たない。で実は石油がなくなっても電気自動車にすればいいって割と簡単に考える人いますけれども、じゃあその電気自動車の電気を作る太陽光パネルの電気だけで作る、風力発電の風車を風力発電の 風車のエネルギーだけ使って、資源を掘り出し輸送し、それを作って社会のインフラとするってところまで全部それでやらなければ持続可能じゃないですよねっていうのが一つ。それから割とすぐに石油がなくなったら電気自動車にすればいいって簡単に言う人はいますが、じゃあ飛行機はどうするの、例えば30年後飛行機が飛ばない世界って想像できますか？想像できないですね。でもどうします？30年後に本当に石油がゼロにならないにしても、例えばすごく今オイルシェールとかオイルサンドとかってオイルの中の例えば砂粒の中の一つ一つを絞り出すような形にして、ですからさらに深いところ今発見されてないようなところを探しているという状況があるので、どんどん価格が高騰する可能性というのはすごく高い、考えると今よりも輸送費コストが高くなっていくと考えたときに、おそらく今のこの社会の企業に関しても、その経済活動にしてもほとんどこの30年で転換していく必要がある。で例えば石油の次、じゃあ例えば原子力にしようって考えたとする。でも原子力で空は飛行機は空は飛びませんし、例えばウランの、ウランはあと85年、つまり石油にしてもウランにしてもあと今世紀中にはなくなってしまうっていうように考えたとして、そうじゃないという説ももちろんあるんで、それも検証するんですが、例えばそうだとしたら、それまでにこの30年の間にその仕組みを変えていかなきゃいけない、それから例えば石油がなくなったら一番困るのは交通機関だけじゃなくて、多分おそらく食料の輸出ってことだけじゃなくて農薬が作れなくなるんです、でも今農薬に依存した農業ができてるんですけども、農薬がなくなってしまったら多分収量が落ちるんですね。でそれによってたくさん今のような食料事情というのはできなくなる。そうですね、特に日本なんかは自給できていない国ですからね。自給率どのぐらいですか？はい、自給率はどのぐらいかご存知ですか？ちょっとすぐには出てこないんですが、どのぐらいなんでしょうか？どのぐらいか自給率わかります？はい、自給率は何の自給率？食料の自給率はどのぐらいか日本？はい、30% ぐらい、はい、40% ぐらいになってます。で食料の時期、例えば北朝鮮とか飢餓で苦しんでいる国ありますよね。あの国で大体どのぐらいの食料の自給率かご存知ですか？
北朝鮮はもうちょっといいでしょうね、逆にね、60か70ぐらいいってんじゃないですか。そうですね、ぴったりですね、だいたい 70% ぐらいの食料の自給率があるって言われてる、つまり食料 70% の自給率で、ぐらいでもあれだけの人が言ってみれば餓死してしまうって状態があるっていうのがおそらく食料の自給率の現状だと思うんですよ。ごめんなさい、待ってね、はい、っていうおそらくそれだけの食料のことに関してもそれだけ食料っていうのの分野で言ってもそれだけ の問題がある。それから経済と社会そういったものが全部リンクしているわけで、この、環境が破壊されていくことによって、貧困層が拡大するってこともあるし、それから、それぞれの社会のインフラそのものというのの問題点というのもすごいたくさんあるんですけれども、そういうようなこととか の全てのジャンルっていうの、今環境の危機環境の危機っていうと何かエコなね、地球にいいことをするっていう優しい心善意の心っていうことで何か変えられるっていうようなイメージを持ってる人が多いんですけれども、例えば今日は、6月5日は環境デーということで環境に関してでも、まあ、そういうキーワードとしてロハスってキーワードもありますよね。環境に、ことを意識したような消費者、でも環境を意識した消費者がただ増えるっていうだけではおそらくもう間に合わない、っていうところまで来ている。経済そのものの仕組みを変えていかなければいけない、で資本主義そのものの仕組みを変えていかなきゃいけないっていうこともあるみたいなことですよね。それからあと平和のジャンル、平和ということで、本当の平和っていうのを実現するっていう道筋には全然今進んでないですよね。そういったようなこともありますっていうように、今社会にあるいろんな問題っていうものを個別の問題ってことで矮小化するんじゃなくて、持続可能で平和な世界と文明そのものの価値観そのものを変えていくんだよということのメッセージが、はい、それが今まさに唱えないといけないことなんですね。で僕たちが唱えるというよりは例えば相沢さんですか。はい、相沢です。はい、この場合は私の場合はどういうシフトができるであろうか。ああ、はい。それから政治家は政治家としてのこれがあると思うんですよ。それから企業の人間、企業のトップだったら企業のトップなりのやり方、新入社員だったら新入社員としてのやり方、イノベーションの分野でもどういうシフトが必要かと。全ての分野においてこういうワールドシフトっていうのが考えられるんですね。当事者意識というのをどれだけ持つかっていうことに限りっていうことですよね。でそれなのでワールドシフトネットワークジャパンっていうものがこの、自分のそのこういうレシピがありますよということを提示するということではなくて、その考え方そのものを持った人たちを集まるそのプラットフォームを作ろうというのが一つの考え方です。